皆さんこんにちは、ひろげです。はい、今回紹介するのはこちら、王様戦隊キングオージャーデラックスゴッドホッパーです。はい、今回はこちらをレビューしたいと思います。はい、ついに三大守護神最後の一人のゴッドホッパーをレビューする時がやってまいりました。実を言ったらこのゴッドホッパーはゴッドスコーピオンのことがすごい好きで、ゴッドスコーピオンはゴッドカブトが好きというところがなんかドロドロした恋愛関係があってめちゃくちゃ面白かったです。外箱はこのようになっていて、胴体を押し込み放てジャンプアクションと書いております。このゴッドホッパーなんですけど、実際のバッタのように後ろ足がバネになっていて飛んでるようにすることができます。そしてこの胴体の部分ががっつりメッキになっています。はい、箱の後ろはこんな感じです。胴体押し込みジャンプアクション、そしてメッキが輝くホッパーアーマーに変形。いやー、これも豪華ですよね。で、箱の大きさなんですけど、ゴッドカブトとゴッドスコーピオンと違って結構小型になっています。では開けましょう。よっとおー、あー、なんか意外と、なんか思ってたより小さいな。はい、中にはゴッドホッパー本体と後ろ足が2つ入っておりました。ではこのままゴッドホッパーを組み立てます。このジョイントを使って合体させて、で足をこのまま展開します。反対側も一緒です。はい、完成、ゴッドホッパーです。はい、今回のゴッドホッパーは前回のゴッドカブトとゴッドスコーピオンと違ってパーツが少ないので結構簡単にできました。で、このゴッドホッパーなんですけど、個人的に思ってたよりちょっとだけ気持ち小さいかなって思います。じゃあ近くで言いましょう。まずこちらが頭部です。頭部の部分についてはバッタそのまんまですね。そして胴体はこのようになっていて、ちなみに今回のカスレ塗装はこの部分です。今回はちょっと濃いマゼンタになっています。ちなみに反対側にもカスレ塗装があります。足はこのようになっていて、ちなみに足のこの部分はかすれ塗装はなくて普通の塗装になっております。そしてちょっともう見えてるんですけど、前足からチラッと金メッキが見えております。もうちょっと一回メッキを見ます。ではいきます、せーの、よっと。おお、うわ、めっちゃ豪華だな今回も。いやー、綺麗なメッキだ本当に。いやー、これもう最高。はい、ちなみにこのゴッドホッパーの可動範囲は後ろ足がクリックでこのように可動します。ちなみにこのクリックなんですけど、結構固めに作られています。そしてこのゴッドホッパーのギミックについて説明します。この後ろ足にバネギミックがありますので、この後ろ足を倒すと、はい、こんな感じで、あー、はい、こんな感じでバネアクションでジャンプします。マックスまで行って離すと、はい、こんな感じでジャンプします。はい、そしてついに三大守護神のゴッドカブト、ゴッドスコーピオン、ゴッドホッパーの3体が揃いました。ちなみにゴッドホッパーとゴッドカブトについては中にメッキがあるんですけど、ゴッドスコーピオンだけメッキがむき出しになってますので、こう見るとやっぱゴッドスコーピオンめっちゃ豪華ですよね。先ほども言ったんですけど、この3体は、複雑な関係になっているので、なんかね、ジェットマンみたいな感じですよね。ではこちらのゴッドホッパーをホッパーアーマーに変形させます。今まではキャノンとかクローってついてたんですけど、ゴッドホッパーについては完全武装になるのが結構面白いなって思います。まずこの後ろ足部分を外して、胴体を真っ二つにします。続いて後ろ足は目いっぱい下まで下げます。反対側も一緒です。ではキングオージャーに取り付けます。ちなみに取り付けるジョイントはここにあります。ここに合体させます。反対側も一緒です。ゴッドホッパーのこのジョイントを使って合体させれば、はい、完成、ホッパーキングオージャーです。はい、ホッパーキングオージャーに合体させました。先ほども言ったんですけど、今まではクローとかキャノンに変形したのに対して、今回はアーマーになっているところがなかなか面白いなって思います。今回の三大守護神の売りの一つとして、このメッキパーツがふんだんに使われているところがすごい豪華だと思います。ちょっと近くで見るとこのようになっていて、このメッキの造形もすごいメカメカしくてすごいかっこいいです。そして後ろ足はこのように足のアーマーになるというところもなかなか面白いと思います。はい、ポーズを取らせてみるとこんな感じです。実際のホッパーキングオージャーも敵を抱きしめてメッキのパーツでビームを放つという結構エグい必殺技をしてましたね。個人的にこの合体方式なんですけど、聖獣戦隊ギンガマンの超装甲ギンガイオをちょっと彷彿とさせますので、なかなか面白いなって思いました。はい、そしてゴッドカブトとゴッドスコーピオンと並べるとこんな感じです。いやー、もうね、この並びたまんないっすね。はいいや、これ早く13体合体のレジェンドキングオージャーにしたいですね。はい、王様戦隊キングオージャーデラックスゴッドホッパーはこんな感じです。はい、ということで王様戦隊キングオージャーデラックスゴッドホッパーをレビューしてみました。このゴッドホッパーはホッパーアーマーとして武装するというところがなかなか面白いなって思いました。個人的に今までレビューしてきた三大守護神の中でも変形とかも結構手軽にできますので、これもなかなかいいと思いました。はい、それでは次の動画ではゴッドカブト、ゴッドスコーピオン、ゴッドホッパーの3体を合体させてレ
レジェンドキングオージャーにしたいと思います。はい、以上ヒロゲーでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんなら、イエーイ、ハハハハ。